はい、皆さんこんばんは。本日はですね、東京マルイの USM9 をご紹介したいと思います。この銃はですね、もう説明不要なほど有名ですけれども、ちょっとだけ実銃の話をしますと、イタリアの老舗銃器メーカーベレッタ社が開発したオートマチックピストルで、1985年にですね、米軍に M9 として採用されたものになります。最近もうシグノさん P320 が、M17、18として米軍に採用されていますけれども、今でもですね非常に人気の高い銃かなというふうに思います。私的にはですね、この M9 の外観が非常に好きで、いつか入手しようと思っていました。ベレッタの M9 といえばエアガンの中ではですね、ウエスタンアームズのエアガンが有名だと思いますね。バトルダメージ非常にかっこいいと憧れていたんですが、やはり値段的なものがあって諦めていました。今回ですね、なぜ東京マルイの M9 を買ったかというとですね、自分でウェザリングしてですね、ちょっとですねバトルダメージに近づけたいと思い購入しました。今回ですね、ウエスタンアームズさんにもちろん及びませんが、自分なりに塗装したものがこちらになります。はい。全体的にはですね、まだまだのところあるかと思いますけれども、自分なりにはですねいろいろ工夫してやったので、満足はしています。ちょっとですね、各部これから見ていきたいと思います。はい、まずマズルはですね 9mm の形状になります。金色なんでインナーバレルはちょっと目立ちますね。この先端のですね丸みっていうんですかね、はい、ここもいい感じだと思います。はい、フロントサイトはですねスライドと一体型のもので、この通りホワイトドットが入っている形状になります。はい、リアサイトはですねホワイトドットではなくて半円のドットですね、それが入っています。はい、左側の刻印はこの通りになります。この楕円形のですねマークっていうんですかね、こちらは丸いオリジナルのもので、実銃は確か PB ピエトロ・ベレッタのマークになっているかと思います。はい、フレームカバーはですねレール等はありません。これが M9 の特徴だと思います。パーティングラインとかはですね綺麗に処理されています。はい、スライドスタップは左側のみになります。こちらは金属製ですね。でこれらを戻すとこのような感じの音になります。はい、トリガーもですね金属製になります。トリガープロはですね、こちらはダブルアクション、あとシングルアクション、どちらもですね意外と軽い方だと思います。はい、こちらのセーフティーレバーはですね左右にあるアンビタイプになります。でハンマーはこの状態で、セーフティーレバーを下げるとこの通り、はい、セーフティーになります。逆にですねハンマーがコックされた状態で、レバーを下げると、はい、この通りデコック機能がついております。はい、グリップはですねお気づきの方はわかるかと思いますけれども、私はすでにレプリカですけれどもですねリアル刻印のグリップに変えています。はい、こちらがですねマルイさんの純正のグリップで、違いがわかるかと思います。あと大きな違いはですね、この内側にこの重りが入るんですね。ただこのレプリカにはですねこの重りウェイトはですね入りませんでした。ただですねマガジンが重いので、そんなに違和感はないかなというふうに感じました。はい、マガジンキャッチはですねここ左側のみになります。はい、あとグリップテーブルにですねライン&リンクがございます。はい、右側の刻印はこの通りになります。この先端にですね東京マルイというマルイさんオリジナルの刻印が入っています。はい、スライドの上部はですねこの通りですね、大きく開いた独特なデザインですね。あとですねスライドを引くとですねエジェクションポートもですね非常に大きいですね。あと、はい、このエクストラクターは一体型ですね。あとこち
ちらファイアリングピンブロック、こちらもですね、スライド一体型になって稼働はしないですね。はい、サムライエッジとですねスライドを比較するとですね、違いがわかるかと思います。厚さがですねやっぱり違って、左はブリガーディアスライドなんで、耐久性を向上させた厚みのあるスライドになってますね。M9 のは、どちらかというとストレートな感じがします。あとですね、フロントサイトの形状もですね、こちらは一体型じゃないですね、スライドと。ブリガーディアスライドの場合はそういう一体型ではないのかもしれません。はい、多分ですね、サムライエッジフレームは M9 のを使ってると思うので、こちらもですねちょっと外して、サムライエッジのフレームですね、 M9 のスライドを入れてみたいと思いますね。はい、一応この通りですね。はい、問題なく使用できます。はい、ベレッタの M9 というですね、もう一つこのはい、バトンさんのですね、BM9、こちら M9A3 をですねモチーフにしたものだと思いますけれども、これと比較するとですね、スライドの形状は一緒ですね。ブリガディアではないですね。ただフロントサイトはやっぱり別パーツになってますね。はい。あともちろんですけど、フレームはですねレールがあるタイプに変わっています。あと大きな違いはですね、このグリップですね。こっちはストレートっていうんですかね、細身に、改良されているグリップになります。はい、あとですね、私今回安いのものなんですけれども、ホルスターも購入しました。M92 用というやつですね。これちょっとはめてみたんですけれども、こんなに動いていいんですかね。ちょっとガタガタなんですよね。でこれサムライエッジもあったんで入れてみたらですね、結構ぴったりというか、これがいい感じなんですよね。でこれ私がよく拝聴させていただいている693関東さんも、同じようなことをですねおっしゃってたので、もしかすると私も同じものを購入したのかもしれないですね。この M9 だとゆるゆるなんですが、私の場合はですね部屋打ちなので、これで使っていきたいなというふうに思います。はい、こちらマガジンはソーダ数26発になります。こちらはですね東京マリンの M92 系と互換性はあります。はい、それでは通常分解したいと思います。マガジンは抜いておきます。こちらはですね、このボタンを押してこのレバーを下げるとスライドが前に外せます。でこちらがリコイルスプリングとガイドでインナーバレルと、はい、これがインナーバレルアウターバレルになりますね。はい、でこれはインナーバレルがですね、ここを軽く上げればですねこの通り外せますね。でこちらですね、銃全体の重さを上げるためにこちらにウェイトが入ってますね。これ外してもいいんですけど、一応このままにしたいと思います。はい、アウターバレルは樹脂製になります。でリコイルスプリングもこのあれですね、溝が掘られたタイプで、これは金属ですね。はい、で、こちらはですね、15パイのエンジンが搭載されています。機関部ですかね、ハンマー周りはこんな感じで、
多分試してないですけどスチールパーツはないと思います。はい、それでは元に戻していきます。はい、元に戻りました。はい、全体の感想になりますけれども、まずはやっぱり見た目はやっぱりですね素晴らしいですね。この上部が大きく開いてですねスライドの形状とかですね、少しでも銃について興味を持った人であればですね一度は気になる銃なんじゃないかなというふうに思います。グリップが太いですとか、あと重いといった本当の銃の難点もありますけれども、やはりこの銃そのものの魅力は非常に高い銃なんじゃないかなというふうに思いました。東京マルイさんの、反光沢のですね黒もいいんですが、今回私このようにですね、バトルダメージというですね、ウェザリングをしてですねちょっと雰囲気を変えてみました。グリップもですね一応変えたりとかしてですね、このように一手間加えるとですねまた非常に愛着が湧くんじゃないかなというふうに思います。実写性能はですね、安定の丸い性なので問題ないと思います。今日こんな感じでちょっとライトは光ってあんまりうまく見えないですね。はい、あとですね実写においてですね、リコイルはですね程よい強さかなというふうに思いました。先ほどもブリガーディアスライドとかですね M9A3 と私が持っている限りでもいくつかのバリエーションをご紹介しましたけれども、実銃でもですねいろんなバリエーションがあってですねやっぱり人気が高い銃なんじゃないかなというふうに感じました。今回基本のですね M9 を入手したので、バーテックとかですねエリートなど他にもバリエーションがあると思いますが、ちょっと最近気になりだした次第でございます。M17 の採用でですねすでにちょっとオールドガンっぽいところもありますけれども、やっぱりベレッタの美しい銃、また米軍装備に惹かれている方はですね、ニュースマストな銃なんではないでしょうか。はい、それではこの後実写シーンもお送りしますので、よろしければそちらもご覧ください。
はい、最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。